Chichito koto sereno minani yotte. Amen. Shu Yesus Kristo no megumi kami no ai sereno manjiwari ga minasang totomoni. Mata anata totomoni. Minasang seinaru sagi o okonao mae ni. Watas tachi no tsumi o mitome yurushi o negaimasu yo. Zen no no kami to kyodai simai no minasang ni kokoaku shimasu. Watashi wa omoi, kotoba, okonai, okotari niyotte, tabitabi tsumi o okashimashita. Seibu Maria, subete no tenshi to seijin, soshite kyodai simai no minasan, tsumi bukai watashi no tame ni, kami ni inotte kudasai. Zenno no kami, itsukushimi fukai chichi ga, watashi tachi no tsumi o yurushi, eien no inochi ni michibite kudasai masu youni. Amen. Zen no eien no kami yo, watashi tachi wa seire ni yotte anata no kodomo toshite itadakimashita. Anata o chichi to yobu watashi tachi yo, yakusoku sareta eien no inochi ni michibite kudasai. Shu Kiristo wa ikite osamete oraremasu. Yoyo tokoshie ni. Amen. Shirashio.火のような預言者エリアが登場した。彼の言葉は松明のようにも燃えていた。彼は人々に飢饉をもたらし、その熱意をもって人々の数を減らした。彼は主の言葉によって天を閉ざし、三度火を降らせた。エリアよ、あなたはその驚くべき技の家にどれほど誉め称えられたことだろうか。あなたと等しく誇りうるものがあろうか。あなたは意図高き方の言葉によって死者を死から黄泉から立ち上がらせた。あなたは王たちを破滅に導き、名士たちを安民のとこから引きずり下ろした。あなたはシナイ山で非難の言葉を聞き、またホレブの山で裁きの宣告を聞いて、王たちに油を注いで報復させ、預言者たちに油を注いで後継者とした。あなたは火の旋風に包まれ、火の馬の引く車に乗せられ、天に上げられた。あなたは書き記されている通り、定められた時に備えるもの。神の怒りが激しくなる前にこれを鎮め、父の心を子に向けさせ、ヤコブの諸部族を立て直す者、あなたを見る者、また
愛のうちに眠りについた者は幸いである。確かに私たちも生きるであろう。エリアが旋風の中に姿を隠したとき、エリシャはエリアの霊に満たされた。彼は生涯どんな支配者にも動ずることなく、誰からも力で押さえつけられることはなかった。彼にとって手に余ることは何もなく、死後もその体は予言の力を失わなかった。彼は生きている間不思議な技を行い、死後もなお驚くべき技を行った。神の御言葉。主は皆さんと共に、またあなたと共に、マタイによる福音。主に栄光。その時イエスは弟子たちに言われた。あなた方が祈る時は、異邦人のようにくどくどと述べてはならない。異邦人は、言葉数が多ければ聞き入れられると思い込んでいる。彼らの真似をしてはならない。あなた方の父は願う前から、あなた方に必要なものをご存知なのだ。だから、こう祈りなさい。天におられる私たちの父よ、皆が崇められますように、御国が来ますように、御心が行われますように、天におけるように地の上にも、私たちに必要な糧を、今日与えてください。私たちの負い目を許してください。私たちも自分に負い目のある人を
許しましたように、私たちを誘惑に合わせず、悪いものから救ってください。もし人の過ちを許すなら、あなた方の天の父も、あなた方の過ちをお許しになる。しかし、もし人を許さないなら、あなた方の父も、あなた方の過ちをお許しにならない。主の御言葉。キリストに賛美。今日の福音書は、私たちの毎日のミサの中で、主の祈りを祈られるというところで、今日の福音書から取られました。この福音書、主の祈りというイエス様の教えた祈りは、私たちにとって一番大切な祈りだと教会が教えています。そして一番難しいのは、多分その祈りの中で、謝ること、許すこと。神様は私たちに対して一人一人許されるということは、私たちも一人一人他人に対して何の罪でも許さないといけないというイエス様の教えです。この許すということは、父なる神様に頼むことです。私たちは自分の力ではなくて神様からいただいている本当の許すことはとても大切ではないでしょうか。ある幼稚園の子供はやりとりのところで、私いつもお母さんのことと、お父さんのこと、ある子供はお父さんがいるけれども、そのシングルマザーの世話して、その離婚するつもりというところで、だからシングルマザーと暮らしているというところで、私分からずに、この一人の子供にお父さんのことを尋ねたことは、その他人の先生に私に行動して、この子供はシングルマザーということは分かりました。子供頃からそのお父さんいないというところは、主の祈りのことを父と神様を呼ぶということはイメージとしてとても難しいだと思います。でもその年とともにこの父なる神様という呼ばれるところで、私たちは人間のお父さんお母さんより神様はもっとその偉大な方、また慈しみのイメージを教会は教えています。でも残念ながら人間関係、特に家族の中で親とまた夫婦の関係、時々今の時代は離婚ということは少なくはありません。その人々のためにその許すこと、特に子供の教育でその親のイメージは神様のイメージも影響されているではないでしょうか。そしてある人は亡くなる前にとても難しいその許さるという準備は、なぜかというとその人は何人かの人を許すことができない。だからその周りの人々は誰がその気になっている許されないということは思い出して、その人を許すということは心の中で周りの人々家族はとても大切な祈りだと思います。今日一日私たちの心の中で許す心、神様からいただいていること、また他人に対して難しいと、またそのあまり仲良しことできない人々のためにこのミサを一緒に捧げながら、臨終の人々のため永遠の命、また病気の
人のために、回復のために、このミサを一緒に捧げたいと思います。アーメン。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるパンはあなたからいただいたもの。大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるブドウ酒はあなたからいただいたもの。大地の恵み、労働の実り、私たちの救いの杯となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。皆さん共に捧げるこの生贄を、全能の父である神が受け入れてくださるよう祈りますよ。神の栄光と賛美のため、また私たちと全教会のために、あなたの手を通してお捧げする生贄を神が受け入れてくださいますように。慈しみ深い父よ、この捧げ物を受け入れてください。遺跡に預かる私たちが恵みの泉に近づき、豊かな祝福をいただくことができますように。主キリストは生きて治めておられます。いよいよとこしえに。アーメン。主は皆さんと共に、またあなたと共に、心込めて神を仰ぎ、賛美と感謝を捧げましょう。それは尊い大切な務めです。聖なる父、全能永遠の神、主キリストによって、心からあなたをたたえ、感謝を捧げます。キリストの死を思うとき、愛は深められ、不活の信仰は私たちを支え、主の来臨の約束は私たちを希望で満たします。あなたを讃えるすべての天使聖人と共に、声を合わせて賛美の歌を歌います。聖なる、聖なる、聖なる神。すべてを治める神なる主、主の栄光は天地に満つ。天には神にホサンナ。主の名によって来られる方に賛美。天には神にホサンナ。誠に聖なる神、すべての聖聖の源である父よ。今聖霊を注ぎ、この供え物としてください。私たちのために主イエスキリストの御体と御血になりますように。主イエスは進んで受難に向かう前にパンを取り、感謝を捧げ、裂いて弟子に与えて仰せになりました。みなこれを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される、私の体である。食事の後に同じように杯を取り、感謝を捧げ、弟子に与えて仰せになりました。皆これを受けて飲みなさい。これは私の血の杯、あなた方と多くの人のために流されて、罪の許しとなる新しい永遠の契約の血である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主よ、あなたの死を告げ知らせ、復活を褒めたたえます。再び来られる時まで。聖なる父よ、私たちは今、主イエスの死と復活の記念を行い、御前であなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。キリストの御体と御血に共に預かる私たちが、聖霊によって一つに結ばれますように。世界に広がるあなたの教会を思い起こす。教皇フランシスコ、私たちの司教トマサクイナス前田万葉と補佐司教パウロ栄俊弘、すべての奉仕者と共に
あなたの民を誠の愛で満たしてください。また、復活の希望を持って眠りについた私たちの兄弟姉妹と、あなたの慈しみのうちに、亡くなったすべての人を心に留め、あなたの光の中に受け入れてください。今ここに集う私たちを憐れみ、神の母乙女マリアと聖ヨセフ、人とすべての時代の聖人と共に永遠の命に預からせてください。御子イエスキリストを通してあなたを褒めたたえることができますように。キリストによってキリストと共にキリストのうちに聖霊の交わりの中に全能の神、父であるあなたに、すべての誉れと栄光は悠々に至るまで。アーメン。主の死を守り、御言葉に従い、慎んで主の祈りを唱えましょう。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように。御国が来ますように。御心が天に行われる通り、地にも行われますように。私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、世界に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられて、罪から解放され、すべての困難に打ち勝つことができますように。私たちの希望を救い主、イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は永遠にあなたのもの。主イエス・キリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和を残す。私の平和をあなた方に与える。主よ、私たちの罪ではなく、教会の信仰を顧み、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。あなたは誠の命、すべてを導かれる神、ゆゆとこしえに。アーメン。主の平和がいつも皆さんと共に、またあなたと共に、互いに平和の挨拶を交わしますよ。主の平和。世の罪を取り除く神の子羊、慈しみを私たちに。世の罪を取り除く神の子羊、慈しみを私たちに。世の罪を取り除く神の子羊、平和を私たちに。世の罪を取り除く神の子羊、神の子羊の食卓に招かれた人は幸い。主よ、私はあなたをお迎えするにふさわしいものではありません。お言葉をいただくだけで救われます。Thank you.
祈りますよ。命の源である神よ、愛の霊を私たちの心に注いでください。同じ一つのパンで養われた私たちが、一つの信仰と愛に結ばれていく、生きることができますように。主キリストは生きて治めておられます。悠々とこしえに。アーメン。皆さん一人一人、このミサに共に祈ってくださって、心よりありがとうございます。主は皆さんと共に、またあなたと共に、全能の神、父と子と聖霊の祝福が皆さんの上に豊かにありますように。アーメン。感謝の祭儀終わります。行きましょう。主の日はのうちに。神に感謝。